せーの、パパのピースです。今日はですね、私はジンジンに企画を一切何も伝えずにこちらに呼び出しました。本当にこれ撮影するよね、はい、今から。そうです、今から座るだけです。あなたは他にも、え、ほんまに、はい、座って、あの、私が言うことに答えるだけなんですけど、私最近ちょっとすごい発見してしまったことがあって、ジンジンと私は、まあ言ったらパパラピーズとして、Google のアカウントを2人で1つ持ってるんですよ。その Google のアカウントを言ったら共有してるから、その人が調べてる内容とか、あの、検索履歴とかもこう調べようと思ったらパッて出てくるわけなんですよ。はい。はい。で、先日、私が普通になんか何かを調べようと思って Google 開いて、パッてやったら、その下にこちらご覧ください。X ビデオで出てきました。はい。それが1回だったら全然良かったです、はい、まあ、ジンジンも男やしなって、まあ、いろいろあるやろうと思う、はいはいはい、昨日も出てきた、はい、そして一昨日も出てきて、はい、ほんで挙句の果てには AV 男優の名前も調べてたんです、この人。だからすごいこっちからしたら気が気悪い。今さこう保っとるやんか。ちょっと待って、え、待って。ほんまに、だからそれだけがジジイに言えやんかったから動画で言おうと思って今言っちゃった。 YouTube の検索履歴じゃなくて、 YouTube の検索履歴じゃない、2人で Google のアカウント同じやつ使ってるから、 Google で調べてることが全部私にも反映されるんです。私の携帯にも、あなたが調べてること。わかります？あの、今ちょっと頭整理してもらって、最初の方はなんかそんなに検索履歴って言ってもなんか誰かの名前とか芸能人の名前とかなんかそういうのばっかりやってんけど、なんか知らんけどここ3日4日間ぐらいすっごい AV 見んなこの男と思って、私が見てるみたいなんで、私の携帯でも検索履歴出てくるから。ちなみに出てきたやつこれですね。これとかも出てきましたね。はい、この X ビデオムータンって誰か、ムータンさん、ほんまにムータンさんって人は AV 男優でしょ。そうです、そうです。それも誰かなと思って、私もうそれさらにしよう。それね、ツイキャスでなんか好きな AV 男優いますかみたいな感じの話になって、そこで人事、ムータンさんって言って、でこれって言って調べた覚えはある。まあでも正味それが出てくるってことは、私が調べてないやつも多分人事のところに、全然そうなん、あんまり Google で検索はしんへん人事。あ、ほんま、今日は実際何をするんですか、だからそんだけ、その暴露をとりあえず動画で言った。あ、終わり、そう、もうずっちゃずっちゃずっちゃ、はい、お疲れ様です。お前気悪いねんけど、気悪いって自分のあれアカウント作ってほしい。私一回だから電車でさ調べようと思って、なんかこの横に座ってるなんかサラリーマンの男の人みたいなやつにさ、私検索履歴何出てくるか知らんから、普通にこうやって携帯触っとって、こんなんもうその自分の検索履歴の中に X ビデオって入ってんの、もうその人にパッて見られて、え、この女の子ヤバみたいな多分思われてる。ほんまに迷惑。いいや、改めてジンジンってヤバいやつね。男の子も実際そうやから、みんな男やろ、男だわ。ちょ、男の子普通に毎晩だよ、三大欲求のやりどころが分からんから俺。でもめっちゃ嫌だのが、そのなんかさ調べてるってことはまあそういうことやん。どういうこと言ったら、もう調べてるってことはまあそれをまあ見ながらとかそういう系や言うと、見ながら白米食べてるとかね。白米食べてる方がキモいわ。いやでもなんか、え、今じんじんえぇ、ー、みたいになるわけ。こっちも家で一人でそんなことまで考えてほしくないから、また見てるやんこのクソデブとか思いながら家で、やば、じんじん、うわ嫌やなと思いながら、嫌な気分。初めて AV 見てさ、人に被害があるっていうのをちょっと経験できたんで、やろ、もう分かったって。ムータンさんが何か知られてるから、好きな AV 男優とか。ムータンって言い始め見た時なんかムーミンのお父さんかなと思ったもん、名前だけ見て、なんかなんでこんな調べんねやと思ってパッて見たら、日本の AV 男優お前もかいと。ごめんなさいムータンさん、ほんまに、すいません申し訳ない、いつもお世話になっております。らしいです、今後とも僕の活躍をね期待しております。らしいです。ちなみになんかあなた男と男を見る、うん、なんか俺男女物を見て自分が女側と想像してみちゃう。